はい、こんな感じでね、フェンダーは外せます。はい、フェンダーとバンパーを外されたラパンはこんな感じになります。はい、ラパンの面影全くないですね。でね、今回なんでフェンダーそのまま交換したかっていうと、まあこうこのライトの周りって言ったらいいんですかね、板金して板金できなくはないんですけど、まあこっちはもう無理かな。運よくね、色塗りの綺麗なフェンダーが見つかったので、それとチェンジしたいと思います。はい、それではね、早速今度は取り付けの方にかかっていきたいと思うんですが、まずライト類はね、切れちゃうとめんどくさいので、新品を買えばね、そういうことはないと思うんですけど、今回結構綺麗な中古が見つけられたので、ライト類すべて交換しておきます。仮にね、電気がついたとしても、いつ切れるかわからないですからね。何年使ったかわかんないし。こういうのはね、先に交換しといた方がいいと思います。エッジオンのね、ヘッドライトも一緒に交換しちゃいます。外れてると交換するのがすごい楽ですよね。はい、反対側もね、同じ風にしてやっていきます。今度はね、フェンダーを取り付けていきたいんですけど、取り付ける前にまずウインカーを移植しちゃってください。はい、OK。外した時と逆パターンで今度はつけていきます。ここのコネクタをつけながら取り付けていきます。フェンダーがね、車体に乗せられたら、今度はネジを締めていくんですけど、一箇所一箇所締めていっちゃダメです。全部引っ掛けて、ネジを引っ掛けて動く状態にしてあげて、最後に調整しながら取り付けていくんで、とりあえずネジは仮止めだけです。はい、ネジが取り付けられたら、全体のこの隙間のチリをね、合わせながら、こう隙間が空きすぎず、で隙間がなさすぎると、このドア開けた時とかにぶつかっちゃうので、この隙間が合うように調整しながら取り付けていきます。はい、じゃあ今度はこのライトユニットを取り付けていきたいと思います。まあ、これもね、同じでウインカーのコネクタをつけながら取り付けていきます。フェンダーにここに引っかかる場所があるので、ここに引っ掛けて、あとはこっちにも1ギメのピンがついてるので、そこに合わせてネジ止めすれば OK です。ここのクリップみたいになってる、ボールみたいになってるところがあるんですけど、ここはね、ポンって入れれば入ります。上と横に取り付け用のネジがあるので、普通であればこうやって簡単に取り付くはずです。はい、OK です。はい、取り付け終わったらね、ここのスモールのコネクタとエッジ用のコネクタ忘れずにつけるようにしてください。ね、付け終わったら
このようにしてね、ライトが全部つくかどうか確認してください。はい、次はね、今度ここのフロントカバーをつけていきたいと思います。はい、これですね。これは位置を合わせればスポッと入ると思うので、両サイドにクリップがあるんで、そこだけちょっと叩いて押し入れてください。あとはね、ネジを6箇所止めれば OK です。最後にね、ここのカバー忘れないでください。はい、ワイパーを取り付けていきます。はい、そしたら今度バンパーを取り付けていきたいと思います。はい、そしたらね、新しいクリップをつけてあげて作業は終了です。あ、端っこに ネジつけないとダメですね。はい、クリップもね、全部つけ終わったし、両サイドもネジを締め終わったので、外す時とね、逆の手順でクリップをつけたりネジを締めたりして、はい、一応完了しました。最後にね、この牽引フックのところのカバーをつけて作業完了です。はい、この後ね、ライトを交換したんで構築を見ていきたいと思います。はい、というわけでですね、今回はラパンの、ライトユニット、左右のライトユニットと左右のフェンダーを交換していきました。最後の方はね、ちょっとドタバタしちゃったんだけど、その後軸をね、取ってもらわないとストンキョの方を多分向いてたと思うんで、そう後軸を取ってもらうのにちょっと時間が押し迫ってしまったんで、なぜ今日来て今日納車ですから、そう、それでちょっとドタバタしちゃったんですけど、まああんな感じで、バンパーとか、フロントのカバーだとか、あとはフェンダーとかライトニット、あんな感じで付け外しができます。結構ね、思った以上に簡単だと思うんですけど、もしね、参考にしてもらえるのであれば参考にしてみてください。ではでは、次の動画も見てねー。